食べ物まるっと研究所です。今回はプルーンの体への影響についてお話しします。ビタミンやミネラル、食物繊維などを豊富に含むプルーン、ドライプルーンやプルーンエキスなど様々な商品があるので日々の生活に取り入れやすいですよね。そんなプルーンにはあまり知られていない驚くべき健康効果が7つあります。ただ食べ過ぎることによるデメリットも2つあるので注意が必要です。そこで今日は論文や専門機関の研究をもとにして、プルーンで得られる健康効果、食べ過ぎることによるデメリット、1日の摂取目安量を看護師の視点で解説します。それでは、プルーンの健康効果からいってみましょう。プルーンの健康効果1つ目は、がんのリスク低減です。ストレスや不規則な生活、そして紫外線などの影響で、体内に活性酸素が増えすぎると、細胞が傷ついて遺伝子が変化し、がんの原因になることがあります。そんな時に活躍するのがプルーンです。プルーンにはポリフェノールやカロテンといった抗酸化物質が豊富に含まれていて、増えすぎた活性酸素を取り除いてくれます。これによって細胞のダメージを防いで、がん細胞の発生や増殖を抑える働きが期待できるんですね。ミキプルーン総合研究所の細胞レベルの研究では、プルーンエキスが結腸がんや胃がんの細胞を減少させたことが報告されています。特に結腸がんの細胞では、細胞が自ら死ぬアポトーシスが確認され、がん細胞を抑えるメカニズムの一つと考えられています。また、プルーンには食物繊維も豊富に含まれていて、腸内環境を整える効果も。腸が整うことで、免疫細胞の働きが活性化されて、結果的にがんのリスク低減につながるというわけですね。プルーンの健康効果2つ目は骨粗鬆症予防です。プルーンには骨の形成を助けるビタミン系やマグネシウム、酵素などが含まれています。最新の研究では、プルーンに含まれるポリフェノールなどの成分が骨を壊す細胞、破骨細胞の働きを抑え、骨がスカスカになる骨吸収を抑制することが分かってきました。アメリカのフロリダ州立大学の研究でも、閉経後の女性160名を対象に1日 100g のプルーンを摂取してもらったところ、リンゴを食べたグループと比較して、脊椎や前腕の骨密度が優位に増加しました。また他にも、アメリカサンディエゴ州立大学の研究では、50歳から79歳の男性を対象にした調査で、プルーンが骨代謝を整え、骨の減少を緩やかにする効果が確認されています。まさに男女問わず骨の健康を守ってくれるスーパーフードと言えますね。プルーンの健康効果3つ目は腸内環境を整えるです。プルーンには水溶性と不溶性、両方の食物繊維がバランスよく含まれています。その中でもプルーンに含まれる水溶性食物繊維のペクチンは腸内で善玉菌の餌となって腸内環境を整える働きがあります。またプルーンに含まれるソルビトールやオリゴ糖などの天然の糖質には善玉菌を増やすプレバイオティクス効果も期待されています。台湾の台中病院で行われた研究でもプルーンエキスを摂取したグループではビフィズス菌や乳酸菌といった善玉菌が増加し、逆に大腸菌などの悪玉菌は減少したという結果が出ています。さらにプルーンに含まれる不溶性食物繊維やソルビトールは便秘解消にも効果を発揮します。一つ目の不溶性食物繊維は腸内で水分を吸収して膨らんで便の傘を増やしてくれます。これによって腸が刺激され排便がスムーズになるというわけですね。もう一つのソルビトールはプルーンの甘みの元になっている成分ですが、腸内で水分を引き寄せる還下作用があって、便を柔らかくするのに役立ちます。イギリスのキングスカレッジロンドンが様々な研究をまとめて分析した結果では、1日 100g のプルーンを3週間食べると、便秘の人の排便回数が増え、便の硬さも改善されることが分かっています。プルーンの健康効果4つ目は高血圧の予防です。プルーンに含まれるカリウムには、体内の余分なナトリウムを排出し、血圧を下げる働きがあります。さらに、プルーンに含まれる水溶性食物繊維には、コレステロールの吸収を抑える作用があって、血中のコレステロール値を下げることで、血管の詰まりを防ぎ、血流を改善します。
このような働きにより血圧の上昇を抑える効果が期待できるというわけですね。パキスタンのシファイカ大学が行った研究では、高血圧予備軍の259人を対象に、プルーンを8週間にわたって毎日摂取してもらったところ、プルーンを1日1回食べたグループでは、収縮期と拡張期の両方が優位に低下。さらに1日2回食べたグループでも、特に収縮期血圧に明確な改善が見られたと結果が出ています。プルーンの健康効果5つ目はアンチエイジングです。プルーンには抗酸化作用を持つポリフェノールやビタミン E が含まれていて、体内で強力な抗酸化物質として働きます。その働きによって、老化の原因となる過剰な活性酸素を除去して、細胞が受ける酸化ダメージを抑える効果が期待できます。社団法人長野県農総工業研究所は、アントシアン系を色素を多く含むプルーンの果皮部に、特にポリフェノールが多く含まれていて、抗酸化能が高いことが分かったと報告しています。皮ごと食べることで、より高い抗酸化効果が期待できるというわけですね。さらに他にも、プルーンに含まれるビタミン E は、細胞膜の酸化を防ぐことで老化を抑える働きがあります。またプルーンにはベータカロテンも含まれていて、体内でビタミン A に変換され、皮膚や粘膜の健康を保つのに役立ちます。このようにプルーンは美味しいだけでなく、体の内側から若々しさを保ちたい人にとって非常に心強い果物なんです。プルーンの健康効果6つ目は心血管疾患予防です。プルーンにはクロロゲン酸やビタミン E などの抗酸化物質が含まれていて、体内の余分な活性酸素を除去することで、血管の炎症を抑える働きがあります。アメリカ・ミネソタ大学の研究でも、高コレステロールの食事を与えたマウスに、プルーンの粉末を与えたところ、動脈硬化の進行が抑えられ、体の炎症反応を示す数値も低下する傾向が確認されたと結果が出ています。血管の内側で慢性的な炎症が続くと、血管の壁が傷ついて、動脈硬化が進行しやすくなりますが、プルーンがその炎症反応を和らげて、血管の健康を守ってくれるというわけですね。プルーンの健康効果7つ目は不安軽減です。不規則な食生活や生活習慣、紫外線などが原因で起こる酸化ストレスは、がんや心血管疾患だけでなく、うつや不安といった心の不調にも関係していることが分かっています。プルーンに含まれるポリフェノールの一種、クロロゲン酸やビタミン E には抗酸化作用があり、体内の酸化ダメージを抑えるだけでなく、脳の炎症を軽減したり、神経伝達物質の働きを整えてくれます。これによって不安軽減など、気分の安定に役立つ可能性が示唆されています。フランスのメッス大学の研究でも、プルーンに含まれるクロロゲン酸には、抗酸化作用だけでなく、不安感を和らげる効果もあることが確認されたと報告されています。このようにプルーンには様々な健康効果がありますが、食べ過ぎには注意が必要です。そんなプルーンを食べ過ぎた場合のデメリットをお話しします。プルーンを食べ過ぎるデメリット1つ目は下痢です。プルーンに含まれる不溶性食物繊維やソルビトールは便秘解消に効果を発揮しますが、食べ過ぎると下痢を引き起こしやすくなり、お腹が張りやすくなる場合があります。お腹の調子を確認しながら食べる量を調節していくといいですね。プルーンを食べ過ぎるデメリット2つ目はカロリーの摂り過ぎです。プルーンは血糖値の上昇が比較的緩やかな低 GI 食品です。一方で天然の糖分を多く含んでいるので、食べ過ぎるとカロリーオーバーになりやすく、体重増加の原因になることもあります。甘くて食べやすい食品ですが、健康のためには1日の量を決めて摂取するのが理想的ですね。このようにどんなに体にいい食材でも食べ過ぎると様々なデメリットがあります。それではプルーンの適正量はどのくらいなのか。先ほどご紹介した研究では 100g という多めの量で効果を確認していますが、日常的に続けるなら糖分やカロリーを考えてまずは1日4粒程度から始めると良いと思います。カリフォルニアプルーン協会も1日4から5粒約 40g の摂取を推奨しています。またプルーンエキスについては濃度が商品によって変わってくるので、
商品に記載してある摂取目安量を確認して摂取していくといいですね。次にプルーンの健康効果を最高に引き出す食べ方をご紹介します。食べ方のポイント。プルーンと相性のいい食べ物をお話ししていきますね。食べ方のポイント1つ目は、いつ食べても大丈夫です。プルーンは朝昼晩、いつでも食前食後、間食としても OK です。好きなタイミングで摂取できます。またダイエットを目的とするなら、特におすすめなのが間食や食前に食べることです。プルーンは自然な甘さと噛み応えがあるので、少量でも満足感が得られやすく、間食として取り入れることでお菓子の代わりになります。その上、食物繊維やビタミン、ミネラルなどの栄養もしっかり摂れるのが魅力です。また食前に食べれば、豊富な食物繊維が胃の中で膨らんで、食後の血糖値の急上昇を抑えるとともに、食べ過ぎの予防にもつながります。食べ方のポイント2つ目は、一度に食べ過ぎないです。プルーンは自然な甘みと食感で、ついつい食べ過ぎてしまうことがあります。でも、プルーンを一度に大量に摂取すると、下痢や腹痛を引き起こすことがあります。なので、一度にまとめて摂るのではなく、適量を少しずつ継続して摂取することが大切です。食べ方のポイント3つ目は、食物繊維を重視するならドライプルーンです。プルーンエキスは手軽に摂取できて、コストパフォーマンスにも優れていますが、製造工程で不溶性、水溶性、どちらの食物繊維も一部失われる傾向があります。一方、ドライプルーンは果実そのものを乾燥させているので、食物繊維がしっかりと残っていて、整腸作用や血糖値上昇の抑制などの効果を得られやすいメリットがあります。特に便通の改善や腸内環境のサポートを目的とする場合は、ドライプルーンの方が有効ですね。食べ方のポイント4つ目は、食べ合わせに注意です。プルーンに含まれる鉄分を大切にしたい方は、食べる前後にコーヒー、紅茶、緑茶などを飲むのは少し控えめにするといいですね。これらに含まれるタンニンは、鉄分の吸収を妨げてしまう性質があるからです。お茶の時間に楽しむなら、ハーブティーやビタミン C を補えるレモン水などがおすすめです。次にプルーンと相性のいい食材をお話しします。プルーンと相性のいい食材一つ目はナッツ類です。特にアーモンドやくるみがおすすめです。プルーンには粘膜や皮膚の健康を守るビタミン A、ベータカロテンが含まれていますが、これは脂溶性ビタミンといって油分と一緒に摂ることで吸収率がアップする性質があります。ナッツに含まれる良質な脂質がその助けをしてくれるんですね。また、ナッツの脂質とプルーンの食物繊維が合わさることで、さらに腹持ちが良くなり、血糖値の上昇もより緩やかに抑えることができます。プルーンと相性のいい食材2つ目はリンゴです。リンゴはプルーンと同じく食物繊維が豊富に含まれていて、腸内の善玉菌を増やして腸内環境を整える働きがあります。さらにリンゴの優しい酸味と自然な甘みはプルーンとも相性が良く、そのまま一緒に食べたり、スムージーに加えることで美味しく栄養を補えます。成長や便通の改善を目的とする場合には、プルーンとリンゴの組み合わせは日常的に取り入れやすい相性抜群のコンビですね。プルーンと相性のいい食材3つ目はダークチョコレートです。ダークチョコレートにはプルーンと同様にポリフェノールが豊富に含まれていて、抗酸化力の高い食品同士の組み合わせになります。甘さ控えめなチョコレートのコクとプルーンの自然な甘みが調和してデザート感覚で楽しめる健康スナックとしておすすめですね。見た目も華やかなので、間食やご褒美スイーツに取り入れれば美味しく栄養をチャージすることができます。今回はプルーンの健康効果など体に与える影響についてお話ししました。何事も適切な量の摂取とバランスが大切です。美味しいプルーンを適切な量食べて健康な体を作っていきたいですね。また特定の疾患がある方は医師の指示のもと摂取するようにしてください。特に腎臓に持病がある方やカリウム制限を受けている方は必ず主治医に相談してくださいね。あなたが健康な毎日を送れるよう願っています。この動画がためになったら高評価していただけたら嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。